どだけやってるの？ちゃん。あ、ちゃん。ちゃん。スカートがこうなってるのがね、可愛らしい。これ波すごいね。ああ、このまま。こんなに取れるんや。一瞬やね。ボケてないのね。これ構えとったわけ？じっと。そうですよ。夜明け頃から目が向こうのちょっと向こうのね入り口のこう赤と白を通ってあるじゃない、大体。でそのまあどっちかの近くのちょっとぬきっとした鳩があるのね。でその先端で第一陣が帰ってくるのを待ってて、でしばらくするとだんだん夜が明けてきて、で第二陣と第一陣が入れ替わる瞬間だ。望遠で撮ってるから、まあそんな離れてないけどね。一番近い近くのは目の前。ここまで撮れるの？遠射で出れる。あのまで遠射でそう。迫力あるよね。うん、動きがあるよな。自分でもまあまあ綺麗に撮れとるなと思うんですけど。そんな。空の色とね。空の色がね。ああ。うん、こんな手加えることできへんてんけど、日本画の方をインタビューしたときに、写真はそれができへんから油絵とか日本画はそれがええんや言うて、自由に自分の好きなように変えれるか手加えられるか言う酔ったけど、これレイニューちゃんパネル全部自分の手製ですか？ああ。それは太郎さんの歌いやな。買ってくれていい、いいんですよ。これ販売もしてますから。ああ、そうなんや。お気に入りやったら買ってもらっていいんですよ。材料費分ぐらいで売ってもいいんですけど。彼は海が海とかこんな船が大好きだし、ここでお知り合いになった？ね、B プラスで3年ぐらい前拠点してたでしょ、覚えてる？ B プラスで拠点をしてた。あの時にお客さんが来てくれはって、それ以来ちょっと僕が使ってます。え、なんて面白い大工さん、へえ、うわ、ほんまほんま、なんか絵始めてまだね10年なんてへんのちゃうかな、どこが触れ合ったのなんか、ガンを切り取った後、大病した後に絵を始めました。置いてありますピチッと描いてないから、それがまたいいんじゃん。そうだよね、きちっと書いとんじゃん。いや、フリーハンドみたいな。いや、きちっと書いとってないから言って、きちっと書いてるように。なんか線もビシッとなってないじゃないですか。これ書いてるな。フリーハンド。まあ、みんな書いたもフリーハンド。書いてるように見えるけど。
今日も最後までご覧いただきありがとうございました。今日一日が皆様にとって素敵で良い日でありますように。